でも減量きついとか言ってたよ、テレビで。うん、8キロ減量してるって言って。メインカードでできるってことで、まあ、ある程度評価してくれてるのかなっていうのもありますし、やっぱりその注目された大会出るってことは、そこでいい試合して、いい勝ち方すれば、まあ、名前も評価も上がるわけですし、チャンスだと思ってますね。はい、ここからがの勝負がやっぱり日本人が苦戦してる、本当の意味で苦戦して越えなかなか越えられない壁の部分の戦いにが始まると思うので、そこを越えていきたいですね。はい、それではいつでもどうぞ。ちょっと一回練習させてもらってて、本当これ苦手なんですよ。練習せん方がええで。いきます。ちょっと待ってくださいね。これ本当僕こう最近この苦手意識が半端なくて、このファンの皆様に一言の、ちょっと待ってこうかね。5月24日もう超はしょっちゃおう、うん、その方がなんかいい、うん、いきます。5月24日大きなチャンスをもらったので、ものにしてタイトルマッチにつなげたいと思います。応援してください。ありがとうございます。ありがとうございます。